目的地まで 1000km 以上です。24時間以上かかります。フェリー航路を使います。おはようございます。おはようございます。来ました。おやりください。自分の場合はね、頭パンクしないでね、次から次へとね、これやりながら違いやとね、あれはこうすればいいなとか思うよ。それで脳みそが使ってるからいいんじゃないかな。出た。とりあえずちょっと小さいけどでも綺麗だね。やっぱし綺麗だね。やっぱちょっと大きいフライだわ。まあまあじゃない？よいしょ。ここ手前がね浅いからね、取り込み気をつけて。立てるとバレ、あ、大きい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 。俺のより大きい。やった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 。
やったよ。そっからがねめっちゃ浅いからね。結構いいサイズでしょ。あ、やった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 。オッケー、やったやったやった。ほら綺麗じゃん。イエーイイエーイ、やった。ありがとう。何これ。ほら45ぐらいある。あるある。かっこいい。やったじゃん。やったやったやった。いや、きれいきれい。綺麗でしょ。これまず。ちょっと魚持っていいですか。いいよ、もちろんもちろんもちろん。おえちょっとここ気づいてるけどね。ああ、いやいや、いいでしょう。でもうわー、シャシャシャ、やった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 。おめでとう。よかったよ。大盛りにしました。リール負けてないのか。緩まないようにな。緩みそうだったらたぐれたぐれ。お、結構いいサイズだ。おうおうおう、反対反対反対。もうちょっとたぐって、もうちょっとたぐって。やった。あ、でもこいつやっぱりちょっと屍のようになってる。やっぱり卵産んでんだよ。でかいけどね。これさ、ほら病気になってるでしょ。噛みついてさ、よく食ってるよ。ちょっとマミ触れないねこれね。俺外してやるわ。でもな、やっぱり今日は紫ですで。すごい。これでも食うんだもん。傷だらけじゃん。これでも食ってんだもん。いや、さっきのもそうだったんだ。いや、そうだと思うよ。なんか、ね、これも根がかりっぽいあたり。そうだろう。今日はこれで行ってみる。
けないもんな。すごいね。ちょっとこっち見て。よし。やったやった。ちょっと苦労したね。よかった。今回はね。今回はしんどかった。おお、めっちゃ元気。そこへ入れといてください。座るだけ横に置いといてもらえば。はい、ありがとうございます。ありがとうございました。